皆さん、こんにちは。ビルディスタオザワです。今回は、スペインのコパデルレイの4回戦のカードが決まりましたので、その中でも楽しみなカード、マドリードダービー、そしてバルセロナが再びセミプロクラブとの対戦がね、決まりましたので、その話をする前になんですけれども、同じく昨日、ドイツサッカー連盟が発表、公表しました通り、非常に残念なニュース、訃報が飛び込んできました。西ドイツ代表の、選手としても監督としてもワールドカップを制したフットボール界のレジェンド、フランツ・ベッケンバウアー氏が78歳でお亡くなりになりました。当然ながら、スペインのメディアでも大きく、各紙一面で報じております。78歳ということで、まだまだお若いのに、死因に関しては、不明ということでしたが、スペインのメディアによると、晩年パーキンソン病を患われていたということで、病死というような形で、報道されておりました。非常に残念ですし、その数日前にはブラジルのマリオ・ザガロ氏の、訃報も飛び込んできましたので、本当に立て続けにサッカー界にとってはレジェンドをね、亡くしてしまうというような残念なニュースですけれども、私からもこのチャンネル上で謹んで、哀悼の意を表したいと思います。ご冥福をお祈りいたします。本題に戻りますけれども、コパデルレイの3回戦のレアルマドリード、バルセロナの、それぞれ4部クラブとのセミプロクラブとの試合のハイライト映像、今期からコパデルレイの、日本国内でのライツホルダーでもあります U-NEXT さんから、映像提供いただきまして、私のチャンネル上でも、ハイライトの動画のね、映像を使用できることになりまして、そこにねコメント付けした上でハイライトの、映像を皆さんにお届けしましたけれども、どうだったでしょうか。私自身非常に新鮮な、やりがいのある取り組みでしたので、なかなかコパデルレイのハイライト映像だけを、載せてもね、もちろん YouTube 上ではスペインサッカー連盟の公式チャンネルでも、見れますし、U-NEXT さんでも、YouTube チャンネル上で見れますので、どこで見ていただいてもいいんですけれども、今回のような形で、日本国内でも、インフルエンサーや、私のようなジャーナリスト、個人の、チャンネルやね、SNS 上の媒体で、少し権利を緩めていただいて、こういったハイライト映像を使えると、またね、マイナーな、大会コンペティションや試合であっても見てもらえる機会が、あるのかなと、間口を広げるという意味では、一つ、私自身の取り組みではありますし、U-NEXT さんと今回は、共同での、試みではありますけど、こういった取り組みがもっともっと広がっていけばいいかなと。スペインの方がこういった間口を広げるような戦略、非常に斬新にね、数年前からもやっていて、個人チャンネルは当たり前のように普通の媒体として活動してますので、こういったことが改めてフットボールを広める機会になればいいかなと思いますので、できればこれをきっかけに、いろんな、媒体や個人のチャンネルでこういった展開がなされればいいかなというふうには思っております。そして昨日8日に4回戦ラウンド16のカードが決まりました。こちらが一覧となっておりまして、キックオフの、日時も定まりました。一覧ずらっと見てください。なんといっても大注目はいきなりこの4回戦で、デルビーマドリーレーニョ、マドリードダービーが決まりまして、アトレチコでマドリードとレアルマドリードの一戦が現地1月18日の21時30分キックオフで行われることが決まりました。ちょうど、明日10日は、スペインのスーペルコパでこのカード準決勝でございまして、サウジアラビア開催での準決勝の1試合目、U-NEXT がこちらも、配信をしまして、私もこの試合の中継の解説を担当するんですけれども、なんとマドリードダービー、このスーペルコパ、そしてコパデルレイの4回戦、そのね、約1週間後にはラリーガでのデルビーマドリーレイでも訪れるということで、1ヶ月以内に約3週間でなんと3回もの、デルビーマドリーレイのが行われると、ちょっとやりすぎだぞというぐらいにデルビーが実現してしまいましたが、これはね、いいように捉えてビッグカード、大注目のカード、3回も短期間で見れるということで楽しみにしたいと思いますけれども、そして、もう一つ大注目のカード、個人的には、マドリードダービー以上に注目のカードとして、楽しみに見たいなと思っておりますのが、唯一3部クラブで生き残りましたビジャレアルに勝利しまして、しかもですね、7日の日曜日の、ゲームだったんですけれども、その試合で、90分終了後延長に突入する前に、照明トラブルで、照明がつかなくなってしまいまして、試合が1日延期されてしまいまして、昨日の8日の、現地16時半で、再開をしまして、 PK 戦の末勝ち残った、しかもビジャレアルに勝ちました、素晴らしいということで、スペイン3部のウニオニスタスでサラマンカ、なんとバルセロナとの対戦が決まりました。ご存知の通り、こちらのコパデルレイの
抽選会のレギュレーションですけれども、下部のリーグのチームは必ず、カテゴリーリーグが上の、基本的にはチームと、対戦するというようなレギュレーションとなってまして、しかも、まあ、対戦はね、一発ノックアウト方式で自分たちのホームでできるということで、ウニオニスタスに関しても、再び、まあ、バルセロナなのかマドリなのかというような、可能性があったわけですけれども、見事にバルサを引きまして、まあ、ビジャレアルの、勝利の余韻に浸る間もなく、いきなり抽選会がね、まあ、その試合直後に、現地の、スペイン時間の18時半より行われましたので、まあ、スタジアムに残った選手たち、それから、ファン、サポーターが、まあ、そのスタジアム内のバルで、そのままライブでね、こう、スペインサッカー連盟で行われていた、4回戦の抽選会を見ていまして、まあ、この、喜びをですね、ぜひ皆さん見てください。ウニオニスタスの SNS からちょっと動画をお借りして皆さんに見ていただきたいのでお届けします。どうぞ。バルセロナ。どうですか？まあ、これがですね、このコパデルレイの魅力、個人的には最大の魅力だと思ってます。やっぱり格下の、クラブが、まあ、ビッグクラブ中でもね、こう、ラリーガのみならず、ヨーロッパの中でもビッグクラブであるリアルマドリーやバルセロナ、そしてアトリシコでマドリーを迎え入れるときに、まあ、本当に、宝くじが当たるという意味合いでの、トカールゴルドという表現があるんですけども、ビッグを当てたと。いうような表現で大喜びするんですけども、まあ、とにかくビッグクラブを当たること自体がもうやったぜイエーイバモーという感じで大喜びで、まあ、とにかく自分たちのホームに、そういったね、ビッグクラブを迎え入れることだけで、何者にも変えがたいプレゼントだということで、まあ、これだけの喜びを、歓喜をね、呼び込むわけですから、やっぱりコパデルレって魅力あるよねというところは個人的に皆さんにお伝えしたいなと思いますし、まあそのね、裏ではスーパーリーグ構想も着々と多分進んでいるかと思いますけれども、ビッグクラブ同士の、対戦がデフォルトになるようなスーパーリーグ構想が実現してしまうと、まあこういった、もしかするとコパデルレみたいなコンペション自体がなくなってしまったりとか、まあそしてビッグクラブがね、いなくなるような、ことも将来的にあるかもしれませんので、個人的にはこういったフットボールの原点というか本質というか、こういうものは本当に大切にしていただきたいなと。まあ、フットボールは、まあ本当に一部のビッグクラブのものだけ、ビッグクラブのファン、サポーターだけのものではありませんので、誰のためでもある。まあそして、どれだけ小さいクラブであろうが、自分が生まれ育った、ね、生まれ故郷の、ローカルクラブを応援しながら、まあもちろん第二のクラブとしてビッグクラブやね、強いクラブを応援するのは、それは文化としてまたいいことだと思いますけれども、こういったね、ローカル性を、重視していくことも、これからの時代、より重要になっていくんじゃないかなという意味では、まあ、この4回戦の、抽選会でのウニオニスタスの、選手、それからサポーターの喜びを改めて、フットボールの良さであったりとか、まあ、原点回帰しなければいけないよね、というようなメッセージを、まあ、感じるような、エモーショナルな瞬間となりました。それ以外のカードですけれども、2部、セグンダのクラブも、もうテネリフェしか残っておりません。まあ、ただテネリフェは、ラスパルマスとのカナリア諸島ダービーに勝ちましたので、まあ、テネリフェも盛り上がっていますけれども、そのテネリフェはマジョルカとの対戦が決まりましたし、ヘタフェ、セビージャ、アトレティッククルブ、アラベス、これもバスクダービーですし、バレンシアとセルタ、ベニテスダービーもありますね。ジローナ、ラージョ、ミチェルダービーか。オサスナ、レアルソシエダ、まあ、バスクダービーではないですけれども、オサスナ、まあ、旧、バスク圏にありますので、まあ、こちらも盛り上がること必至ということで、まあ、どのカードも魅力的ですので、スペインのヘコパデルレ4回戦も非常に楽しみですし、こちらは来週のミッドウィークに行われますので、こちら、すべて、まあね、日本語の実況解説はおそらくつかないのかと思いますけれども、再び Unext さんで、全試合、ライブ配信されますので、皆さん、契約されている方はぜひ、ご視聴いただきたいと思いますし、まあ契約されてない方は、私の、YouTube 上でもまたね、何試合か、試合のハイライト使わせていただいて、コメント付けしようかなと思ってますし、まあそれから何より、明日からスペインのスーペルコパ、準決勝2試合、まあファイナル4の形で4チームが参加して行われますけれども、明日はレアルマドリーとアトレシコデマドリーのマドリードダービー、そしてその翌日はバルセロナとオサスナの、ね、こう準決勝2試合目がありますので、まあそれに勝ったら今週末の決勝ファイナルということで、誰もがサウジアラビアの特に主催者はエルクラシコを望んでいるんでしょうが、そうなるとも限らないということで、まあこの準決勝2試合を中心に、スペインのスーペルコパも Unext の独占配信となっておりますので、ぜひ皆さんこの1月はUnext に加入していただいて、スペインサッカーを堪能いただければなというふうに思います。ということで今回もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。アサラープロキシマ。